私の名前は三条西実隆、公家随一の石学だ。周防の大内政広の子息、大内義興とは上洛して以降、何かと親交がある。前回の永正5年とは異なり、永正6年は平和な年だったため、まとめるのが面倒になったウプ主の一存により、永正6年からの私の日記について紹介する。1月6日晴れ、今日は義興の側近で陰陽師でもある金の工事有重が来訪した。要件は先月の東大寺が周防国国画領の返還を訴訟した件についてだった。東大寺の敬愛どもの方を持つ義理はないため、なるべく大内家に味方することを伝えた。あと、末置広が海産物を持ってやってきた。1月11日晴れ、一条家の自主戦をめぐり、義興悲観の三隅と細川高国悲観の柳本が喧嘩になった。大内方の人間が加勢した結果、小規模な戦になり、三隅氏方が敗れ24、5名が死ぬ大惨事になったそうだ。大事にならなければいいのだが。1月22日晴れ、早朝に有重の使者が来た。義興は東大寺国画領を手放すそうだ。穏便に済ませたいとはいえ、いくらなんでも甘すぎると思う。1月26日晴れ、末置広から今度は鬼二桶を送られた。筑前の名産品をもらうのは嬉しいんだが、沖広が持ってくるものはなぜ毎回海産物なんだろうか。2月3日晴れ、夜に末置広が来たが、東大寺が閉門をやめたことについてだった。2月8日晴れのち雨、義興の側近で最も賢い龍崎道助がやってきた。今日は彼がこの前聞いてきた、不審状状2巻分の回答を渡した。ついでに努力している彼のために供養天上日と光明をプレゼントした。2月27日晴れ、陰陽師がまた来た。実派天皇から義興に楠貝を貸しするように命を受けていたのだが、あいにく今日は外出中だそうだ。3月27日晴れ、今日は戸井田広月の子息、月夜が来たので酒を勧めた。今日将軍の屋敷で犬追うものがあったのだが、そこに義興も参加したそうだ。4月11日晴れ、今日は東大寺の嫌な奴が来た。調子に乗って今度は伏野の将の返還を義興に要求するそうだ。本当に一回滅びればいいのに。4月14日晴れ、今日は将軍の屋敷で義興主催の猿楽があった。私の息子、金枝を含む多くの公家が参加し、午前0時まで続いた。5月5日晴れ、今日かも比べ馬があり、義興も見物に来ていた。狼藉人が3、4人切り殺す騒動もあったが、まあいつも通りだった。このように、永正6年は久しぶりに平和な日常が帰ってきた。このままこの日常が長く続いてほしいと思う。永正6月16日曇り、細川住元が攻めてきた。あと、数日前末置広から今度はこの綿二桶を送られた。さすがに海産物以外が欲しい、日持ちしないし。ということで、平穏が続いた永正6年は6月に入って風雲急を告げたんだぜ。何よ今の。去年の4月に大海に落ち延びた元細川慶長家当主、細川住元は三好行長と共に反撃の機会を伺っており、永正6年5月についに決起、6月16日には京都にすぐ近い如意ヶ岳に布陣したんだぜ。ついに細川住元、足利義澄の反撃が始まるのね。6月16日に吉種は側近公家のあの末綱を通じて五柏原天皇と連絡を取っており、大内義興細川高国も朝廷に参内し、状況説明に当たるなど対応に追われた。急に平穏が破られたんだからそうなるわよね。翌17日には吉種は、細川高国、大内義興、畠山久信らの軍を結集させ、如意ヶ岳へ出陣した。これが如意ヶ岳の戦いだぜ。まさに総力戦ね。どれくらいの兵力差だったの？吉種方は2、3万程度だったとされているぜ。住元方は？約3000だぜ。は？どうやら吉種らは住元の軍を大軍と思っていたが、実際にはそんなに兵は集まっていなかったんだぜ。当然この兵力差を覆せるわけもなく、戦闘が始まると外周一色、細川住元は大敗北を喫したが、住元これ長は夕暮れの暴風に紛れてなんとか如意ヶ岳から脱出したんだぜ。完膚なきまでに敗北したわね。しかも、別行動を取った三好行長の子息である長秀、頼澄は北畠吉家に攻められ自害した。生き延びた住元これ長はこの後海を離れ、実家和国の小水城にまで落ち延びていった。これで再起はさらに困難になってしまったわね。ただ、これにより住元は実家の阿波細川家の後ろ盾を得やすくなった他に、大海の足利義澄と京を共同で攻撃する形になったことは、後に住元にとって利点となるんだぜ。吉種としてはここで住元、これ長を打てなかったのは痛かったわね。こうして吉種政権が住元一派を再び打ち破ったことで、
再び平和が訪れた。10月12日には、大内義興は日頃のお礼を兼ねて三条に仕されたかの屋敷に訪れ、宴会を行った。この宴会には、戸井田博月の他に、内藤沖森、杉沖信、広中沖金ら大内家の京都での内政を支える面々も参加したんだぜ。まさに戦勝祝いね。この宴会は甘露寺元長屋あの秀綱ら公家も参加し、二次会も大盛況、明け方までの飲み会になったんだぜ。大学サークルの飲み会みたいね。一方、将軍義胤も戦勝祝いに宴を楽しんでいた。しかし、義胤にとってのピンチはすぐそこまで来ていた。え？浮かれているこの隙を狙い、前将軍足利義澄が義胤に刺客を差し向けたんだぜ。もはや手段を選ばずに義胤を殺そうとしたのね。義澄は幼稚上手と評された和田遠鎮を刺客として義胤に差し向けた。コブラ知らない人の方が多いのになんでわざわざクリスタルボーイなのよ。決まっているだろ。和田遠鎮。次下ネタ言ったらぶっ飛ばすわよ。すまん。実はこの時の義澄の行動は妙手と言っても良い手だったんだぜ。どうして？この時義胤には子供がおらず、義胤の弟も小善院良源以外はすでに亡くなっていた。この良源も義胤とかなり仲が悪かったようで、この事件のすぐ後に喧嘩別れして京都から出奔するんだぜ。つまり、もし義胤が殺された場合、義胤方で次に将軍になる人材がいなかったということ？しかもこの場合、大内義興は確実に帰郷するため、結果的に義澄が将軍として返り咲く公算が非常に高い。残された細川高国や畠山久信としては錦の御旗がいなくなるってことね。そのため、義澄は暗殺という手段に踏み切ったんだぜ。10月27日午前1時、義胤の同房衆の一人の手引きで、潜入に成功した遠鎮を含む族2名は、義胤の寝所に襲いかかった。人の気配を察知した義胤は刀を抜き、たった一人で遠鎮と切り合った。刀刺さってるんだけど、義胤は立てかけてあった薙刀をも使って防戦し、7、8箇所も刀傷を負いながらもついに撃退したんだぜ。画像のせいで全然頭に入ってこなかったんだけど、意外にやるじゃない。仮にも武家の棟梁なんだからこれくらいはやってもらわないと困るぜ。ただ、後の剣豪将軍として有名な足利義輝よりもよっぽど剣豪将軍しているのは間違いないぜ。そういえば護衛は何してたのよ。そういう時のために置いているんじゃないの？義胤の護衛というか側近は前日の宴会で飲みすぎたのか、義胤が戦っている間全員眠りこけてたぜ。しくじったでは済まされないレベルの大失態ね。ちなみにこの時の宿直は全員頓成したとされているぜ。むしろ打ち首にはならなかったのね。この事件を受け、足利義胤は反撃の芽を摘むため、攻勢に出た。翌永正7年2月16日、近江の足利義澄を討伐するため細川高国の側近である雲竜剣率いる大軍が出陣したんだぜ。今回は細川高国だけなのね。実はこの3ヶ月前に大内義興は山城国の荘園全体に反税を実施しており、ある程度戦の準備はしていた。しかし、大内軍の協力を高国側が断ったようなんだぜ。前回高国と義興は仲が良かったって言ってなかったっけ？山田康弘氏は、細川高国は自分とその近親だけで義澄討伐を成功させることで、部位を内外に示したかった可能性を指摘しているぜ。どういうこと？高国は細川慶長家当主になってまだ2年であり、さらに創業家出身ではない。そのため、高国が一門のトップになることに反発する細川一門も多くおり、実際に細川天球家の細川正方といった離反者を出していた。そういえばいつの間にか住元から慶長家当主の座を奪っていたわね。そのため、高国はここで武功を挙げ、自分が慶長家当主にふさわしいということをアピールしようとしたんだぜ。確かに武功を挙げれば文句言う人も少なくなるでしょうね。しかし、ここは無理にでも義興軍の助力を請うべきだったんだぜ。え？16日に京都を出発した雲竜剣は、20日には琵琶湖を渡り、義澄のこもる岡山城にまで迫った。しかし、義澄方の栗信孝をはじめとする、南近江の黒人衆の反撃により高国軍は敗北、雲竜剣も討ち死にするという大惨事となったんだぜ。撤退どころか大将まで討ち死にしたのね。この敗戦により、足利義澄を討伐するどころか、義澄住元ら反義胤勢が勢いを取り戻すことになるんだぜ。翌永正8年、義澄、住元勢はついに反撃を開始した。
前回は動かなかった足利義澄も今回は松田頼助や三上三郎といった幕府奉公衆を参加させており、しかも前天宮家の細川正方だけでなく、淡路守護細川久春、泉上守護細川元常、畠山義秀の重臣である遊佐院僧、そして播磨の雄赤松義村も参加したんだぜ。今回は味方が多く集まったわね。この頃、足利義澄は自身の息子である足利義綱を阿波細川家の細川茂行に、足利義晴を赤松家の赤松義村にそれぞれ託し、連携を図っているぜ。味方によっては将軍が配下に人質を出したとも取れるわね。事前にこの動きを察知していた高国は、配下の河原林正頼に高尾城を築城させ、住元軍の襲来に備えた。まさに強兵の防衛ラインね。しかし、7月13日に泉国の深い豪にて細川高国方の摂津勢は、細川正方を対象とした住元勢に大敗。同時期に畠山久信も住元方に敗北した。いきなり突破されているわね。正方軍はそのまま摂津国掛けの氷の中島まで進軍。これに対し、大内義興は多賀谷武重らに敗山兵の収容と境の死守を厳命した。やっと義興が出てきたわね。一方、摂津では淡路から上陸した細川久春と和尾城の河原林正頼が戦っていたが、旗の元清良丹波勢の援軍を受け、7月26日には久春勢に勝利した。少しは盛り返してきたわね。しかし、赤松義村ら播磨勢が援軍として参加したことで戦況は一変。8月10日には高国軍は高尾城から伊丹城まで後退し、河原林正頼自身は丹波まで撤退した。もはや防衛ラインは瓦解してるわね。河原だけにな。これにより、西は赤松義村ら播州軍、南は細川正方、細川元常に山中為俊、遊佐院僧らを加えた細川住元軍、そして東は三上三郎ら足利義澄の奉公衆が取り囲む構図となった。三方から攻められるのは辛いわね。これに対し足利義種らは京都から撤退することを決定した。え？8月16日には義種は、武家転送の広橋森光を通じて御柏原天皇に退去を通告し、午前中に退去した。大内義興、細川高国、畠山義元も丹波に追従し、義種勢力は京から完全に撤退したんだぜ。一戦も交えずに都落ちしたのね。いや、大内軍としては単に戦略的撤退と考えていたようで、義興側近の夕崎道助は退去前、三条にしさねたかに女衆をしばらくかくまってくれるように依頼しているぜ。別にネガティブな理由で退去したわけではないのね。ただ大内軍以外はそうは思っていなかった。どういうこと？退去時に大内義興が連れてきた秋岩国人たちの一部が、形勢不利と判断し、無断で帰国したんだぜ。完全に敵前逃亡じゃない？岸田博氏は、約30年後の天文10年の菊川常則の書状から、この時帰国したのは毛利沖元、菊川元常、高橋元光と特定しているぜ。この3人は帰国から岩見国にまたがる有力国人の面々であり、明らかに全員で示し合わせて帰国しているんだぜ。義興が負けると思って逃げたのね。秋岩見国人は別に大内家直属の悲観というわけではなく、大内家より自分の家を優先したんだぜ。そうして、8月16日に丹波国渦まで撤退した義種軍と入れ替わるようにして、細川正方率いる住元軍が上落、翌日には三上三郎、その翌日には松田頼助ら足利義澄の奉公衆も入京し、京は義澄方が完全に占領したんだぜ。これで再び義種と義澄の立場が入れ替わってしまったわね。だがしかし、この時すでに足利義澄、細川住元の敗北は決定していた。どうして？今義澄方は絶好調じゃないの？霊夢よ、これは8月18日時点の勢力の概念図だが、重要なことが4つある。さっさと言いなさいよ。一つ目は、一番の援軍であった赤松義村率いる播州軍は、伊丹城に釘付けになっていること。でもこれは時間の問題よね。二つ目は、この時点で細川住元が最も当てにしていた阿波細川家の細川茂行は渡海しておらず、三好行長も不参加であること。あ、確かに前回いた細川住元も三好行長も京都にいないわね。また、仮にこの時点で出陣していたとしても、堺は多賀谷武重ら大内水軍が抑えていたため、都会は困難だぜ。てっきり周防兵の逃走経路の確保のためかと思っていたけど、こういう理由もあったのね。三つ目は、義澄住元軍が京都に集結したため、義種軍を強撃する構図が崩れたこと。義種軍は京都にいる敵に集中できるというわけね。そして四つ目は、義種が京を退去する2日前の8月14日、足利義澄が病気で亡くなっていることだぜ。え、今なんて言ったの？この時点ですでに足利義澄は死亡していたんだぜ。
ということは、この時点で細川正方らは肝心の大将が死んだことも知らず、守りにくい京都で元将軍の大軍と対峙していたんだぜ。それは、かなり厳しいわね。ただ、正方らと合流した松田頼助らは、吉住の意向として洛中での騒動を禁止し、前監督近衛久通らと面談して今後について相談しているため、吉住の死は伏せられていたようだぜ。正方らが知っていたら絶対に撤退しているものね。一方、16日に丹波に撤退した吉種一行は、翌週の23日には再び上洛、京都の北山と長坂口にまで進軍したんだぜ。短い下校だったわね。吉種自身は後方の尾崎坊に待機し、細川高国と柳本総雄、内藤貞政ら細川軍は北山に布陣、大内義興と末沖房、戸井田広月ら大内軍と残った秋、岩見国人たちは長坂口に布陣したんだぜ。そうそうたるメンツね。全員を解説するのは時間がかかるため割愛するが、中でも特に周防守護代の末沖房が第一陣として活躍するぜ。そうして翌日の永正8年8月24日、ついに両軍は京都船岡山にて激突した。これが有名な船岡山の戦いだぜ。倍近く兵力差があったのね。この激戦は昼には終結し、松田頼助、三上三郎ら吉住の方向衆は全滅、山中為俊も討ち死に、井上ら住元馬周りも多くが討ち死にした。さらに遊佐院総や赤沢、萩野らは生け捕られ切腹、細川正方は京都小川橋にて討ち死にし、細川元常の身が命からがら阿波に逃げ帰った。もはや虐殺に近いわね。実際、討ち取られた死球は推定1800から3600だから、あながち間違っていないぜ。ただ、吉住の方向衆はここを死に場所としていたようで、大いに奮戦し、特に三上三郎は大内軍の大将格の一人である戸井田広月と相打ちになっているぜ。大内軍、というより吉種軍としても決して楽な戦いではなかったということね。そして、その戦いで主力として最も奮戦した大内軍はその名を天下に知らしめることとなったんだぜ。船岡山合戦から1週間後の9月1日、吉種は吉沖高国に迎えられ、京都二条の妙本寺まで凱旋、再び京都を奪還した。さらに、残された住元陣営にはさらなる追い打ちが待ち構えていた。9月12日には阿波細川家を長年支えていた細川茂幸が死去し、その4ヶ月後に当主の幸持も死去したことで、住元の実家である阿波細川家は事実上断絶した。住元には間違いなく疫病神がついているわね。さらに、淡路守護の細川久治は淡路守護久治の嫡男彦四郎に与える条件で高国方に寝返り、播磨の赤松吉村も1年後の永正9年8月には吉種に心中した。住元に残った味方は畠山義秀のみとなったのね。これにより、吉住住元連合はほぼ瓦解、明応2年の明応の政変から続いた吉種、吉住の将軍職をめぐる争いは、19年目の東方裁判の結果、吉種の大勝利で幕を閉じたんだぜ。思えば19年も経過していたのね。そして、吉種の将軍復帰の最大の功労者である大内義興はこの時点で、西国の覇者としての名誉と地位を確固たるものにしたんだぜ。ここでタイトルの西国覇者が出てくるのね。京都を追われ、流浪の果てに周防まで来た将軍を助け、西国の諸侯を突き従え天下に武を示す。大内義興は、日本人が思い描く覇者の理想像を体現してみせたとも言えるんだぜ。こうして、船岡山合戦に勝利した大内義興だったが、目下の問題が一つあった。それが秋岩見国人たちの動向だぜ。確か船岡山合戦の直前に毛利、高橋、吉川が逃亡していたわね。この書状は、岩見国の有力国人、増田宗兼の忠節兵の称賛と、宗兼の嫡男、忠兼が将軍吉種からただの返帰を賜ったことを示すものだぜ。これによると秋岩見国人の大半が船岡山合戦後、勝手に帰国していることが記されているんだぜ。どうして帰ったの？大内家の悲観ではない秋岩見国人たちにとって、上洛は自分たちに何のメリットもなく、はっきり言って迷惑だったからだぜ。最初に触れたが、京都の文化に慣れていない国人たちが、揉め事を起こすことがままあり、精神的な疲労が蓄積していた。さらに、在京費は馬鹿にならない割には、今回の船岡山合戦のように下手をすれば全滅する危険のあった戦に従軍させられた。秋岩見国人たちとしてはもう勘弁してくれという感覚だったのね。そのため、船岡山合戦後からに3ヶ月のうちに大半の国人たちが境に下校し、そのまま本国に帰ってしまったんだぜ。よく大内義興は帰国を見逃したわね。霊夢よ。ほい。そういえば義興本人が帰国したがっていたわね。義興としても、そこまで強くは引き止められなかったんだろうぜ。帰
国した秋国人たちが最も恐れていたのは大内義興からの報復だった。特に毛利や秋塚は船岡山合戦前に逃亡しているものね。そこで翌永正9年3月3日、秋国人たちは天の沖継を発起人として連署形状を取り交わした。これが有名な永正の秋国人一揆だぜ。みんなで大内家に対抗しようとしたのね。まあ実際は大内家に対する一揆というより秋国人たちの連合の側面が強いんだが、その議論はここでは置いておくぜ。また、事前帰国組である毛利沖元、吉川元恒、高橋元光らは相互に婚姻関係を結ぶことで結束を固めようとしているぜ。彼らは特に一蓮托生だものね。そして、この時に吉川元恒の妹をめとったのが毛利沖元の弟、毛利元成だぜ。ここで有名な毛利元成が出てくるのね。こうして、秋国人一揆が形成されたんだが、彼らにとっての真の脅威は、西ではなく、北から現れることになる。それこそが、大内義興にとって最大の敵となる存在、出雲の天子恒久だぜ。永正の次の大永年間、秋国はこの二大勢力の抗争の激戦地とかすんだぜ。とうとう天子恒久が出てくるのね。ということで、今回は永正6年の如意ヶ岳の戦いから船岡山合戦、永正9年の秋国人一揆まで解説したぜ。幸運にも恵まれたとはいえ、大内軍は大活躍だったわね。次回は大内義興の帰国と、秋国の騒乱について解説するぜ。皆様ここまでご清聴ありがとうございました。また、前回の動画を広告してくださった皆様には感謝いたします。おかげさまで動画を視聴してくださる方が順調に増えてきました。また、そろそろ次に解説する人物を決めようと思うぜ。今のところ、うつ主の脳内では丹波の赤鬼萩野直政が有力です。また資料1個も集めてないけどな。ここまでご視聴していただきありがとうございました。次回もぜひ見ていってくれなのぜ。また、ぜひ紹介してほしい武将がいればコメント欄に書いてください。それじゃあ、視聴者の皆様、さらばだー。